球へ降下する直前、グランゼーラと遭遇した。この機会にグランゼーラ革命軍について情報をまとめておく。彼らはバイド兵器の廃絶を旗印に掲げている反乱組織で、バイド兵器を推進する地球連合軍と戦争状態にある。木星より外側に大きな勢力を持っており、惑星や衛星のガス、鉱物資源の採掘によって資金を得ている。バイド兵器であるフォースを持たない代わりに様々な技術を開発し戦線に投入している。私個人はバイド兵器の廃絶には、バイド兵器の廃絶には共感できる。使わずにいられるなら使わない方がいいだろう。ちなみにグランゼーラの名前の由来は、彼らが最初に放棄した火星の都市グランゼーラから付けられている。グランゼーラの部隊は我々を地球連合軍の部隊だとみなしているらしく、攻撃を仕掛けてきた。月基地で重傷を負ったホセ中尉は戦闘に参加できないことを悔しく思っているらしい。ここは勝利して彼に勝利報告をしてやらねばならない。作戦エリアに到着しました。艦長、各部隊の布陣をお願いします。それでは艦長、お願いします。艦長。敵影を発見しました。敵機に遭遇しました。
機に遭遇しました。Yeah.
艦長、この作戦エリアを鎮圧しました。我々の勝利です。グランゼーラ軍を撃退した。戦闘後の中域からグランゼーラの戦闘機を回収した。整備すれば十分使えそうだ。これより地球への降下を開始する。私はとにかく月基地で重傷を負った部下の容体が心配だった。早急に送り届けなければならない。艦は大気圏への突入を開始した。